大型の台風20号は日本時間の24日未明、フィリピン北部のルソン島に上陸しました。地元メディアによりますと、この台風の影響により各地で地滑りや洪水が発生し、これまでに少なくとも26人が死亡、16万人余りが避難しているということです。現地からの映像では、ゴムボートを使って住民らを避難させようとする様子も確認できます。フィリピンでは9月も東南アジアや中国など広範囲で被害を出した台風11号の影響で少なくとも20人の死者が出ています。